はい、皆さんこんにちは、ゲームのシロです。ナウシカノです。はい、今回はシャガ究極ですね。究極今実況で挑んでいこうと思います。はい、ダイスマッチ、うん、ここですね。まあ展開されるギミックが主に重力バリアとダメージオール、はいはいはい、ここは下の反射インから順に間に挟まって、はい、で上にいるザコに対するアビロザコが左下の攻撃がアビロ攻撃で、はい、でこれがですね、2体ずつ、うん、アビロ攻撃、はいはい、なるべくアビロ状態になる前に倒した方がいい。攻撃しないとアンチダメージオール持ちもね、ダメージオールに突っ込む事故が発生する。2体で結構これこ、ね、ダメージは低いんですけど、はい、高確率なんですよね。そうですね、これ動かかりますよね。でなるべく、アビロ状態は解除しないと次重力バリアが起きない。でもキグナさんは確かに、まあ、キグナさんいいよ、キグナさんいいでここは主に対策するのは間に入るカンカンゲーになりますので、そうす、まあ、重力バリアは2体ぐらい、うん、ダメージオールも2体で、まあ、ダメを積む場合は、うん、はい、友情コンボがね強いからいいかな。そうですね、意識だね、そう、ガム、アーサーですね、うん、まあ、両面持ちだったら、ね、でティアラとかもいいですね。確かに、見てください、がでここも下のアビロック状態、下のアビロック状態で、下のアビロザコをね、はい、先に倒しました、はい、しないと、持ちます。今、はい、中ボスがね、エクスレーザー、クロスレーザーしてきたと思うんですけど、はい、あれ細い割に威力高いんで、うん、高いんです、特にボス戦高いんで気をつけましょう、配置。でここだけ唯一ダメージオールの展開がないマップです、はい、これ以外全部ダメージオールです。はい、で反射員の火力もね意外と高いんです。だから配置によっては反射員の処理から先に行っちゃうと、下に花が咲いてますやばいな、その雑談の処理方、ちょうど黒あ、そっちの花か。俺、釈迦の下にあるやつだと思いました。ああ。あれなんかね。まあ、睡蓮の、うん、花のようなものの上にってるとこで。いや、そのマップマップ。あ、マップの花っすね。はい、下に花が咲いてます。何も関係ないですね。あ、やばいやばい、危ない。で、ここは釈迦はね、頭上で壁監視とか、クロスレーザーも同時に真上だったから。行かない、行け行け、次からちょっとカンカンゲーになるんですよね。なので反射スタートが倒したかな、さすがに。で、釈迦のステージは、はい、ボス戦が2ゲージの代わりに通常ステージが割と長い、長い、まあ、スキップもされるんですけど、うん、マックス4ステージあるんですよ。そう、あるんですよね。だからちょっとね、長い、ね、結局長いって。だから SS サメはね、必要なんです。逆にランクとか早い SS は中ボス1回打っちゃってもボス2000ぐらい、はい、で打っちゃっても動けない、はい、そうか、アビロックかかっちゃって、そうだけど、アビロックかかっちゃってから次のマップ動けないんですよ。でこっからダメージオールが1面プラス分割になる、はいはい、なんで両面持ちかダメ持ちダメどうしようかなダメージオール持ち以外はでここも左下と右上は間にカンカンしてザコ処理、はい、ここ意外とあれっすよね、状態上でもうギミックでやられるみたいなクエスト、ボス戦いったら分かる、あー全体のあれをそう、はい、そうボスがやってくるね、うん、あれは確かに。パーティー紹介パーティーが、はい、ALX、はい、対戦持って順番にFドンの、はい、まあ、両面持ち、はい、で最後これがねボス最終戦なんですよ。であとまあ、はい、今回コラボのティグナス、まあ、こちらの両面持ってる、まあ、両面持ちがね2体だと動きやすい、そう動きやすい、はい、でティグナスやっぱブレス強いですね。ブレス強い、ブレスいいな、やっぱね、ちょっとねで、SS スキップもできるのか、もしかしたら、スタミングがあれば、うん、
長全部出たか長いな、全部出たね。はい、でここもザクロのアブロカンカンできないじゃないですかカンカンできたじゃないですか。これもクリティカル狙う。あ、確かにクリティカル見せたい。貫通のクリティカルやっぱ強めっすね。パープ、お、落ちた。お見せれてない、見せれてない自分も落ちないんだ。あ、宝箱出なかった、はい、出なかったっす、ね、落ちた。あ、そっちか、危ない。どうしようか。でここも、右上、チャカの上側と左下側にザクは2体ずついるんですけど、こっち処理しかないから、意外とダメージ増えてくる。危険、とっても危険。なるほど、そんなことはない。でも、ダメージ王道を恐れもいいですよね、はい。これちょっと恐れた方がいいな。キークなんですよ、やば。両面持ちの意味なくなってるのに。はい、ここね、重力使う方は、ダメージオールどうしても避けないんですよ。積みすぎ注意かな。あ、でも全然大丈夫です。いや、アビロックかかりすぎでしょ。左上みんなちゃんと倒しましょう。はい。あれは倒さないと。まあ、今回タイミング悪かったね。うん、そうですね、うん。位置的にも。これ気持ち直していきたい。極力直せるときは直していきたいですね。次はアビロック来るの。最後かなりいいですね。でボス1戦目、これ次必ずボス戦なんですけど、はい、左下にボスか、うん、なんで左下にね、はい、来ました。急げ急げ早く急げ。あ、矢を抜かないと早く勝手に、これ矢抜きに走ってるんですか。そうだよ。あ、そうなんだ。助けないと早く急いで。アテナさん急いでってやばい。はい、スピクリしないと絶対。あら、あらまあ。でここも、あ、そう、一点注意点がありました。右上のホーミングにし、右上のホーミング残しておきましょう。で、アビロック、これはですね、次のね、ボス戦がボスが上に出てくる。そう、で両サイドにホーミング吸収が出てきて上に移動しづらい、うん、なんで、ここであらかじめ上配置を出しておきますと、ボス戦ってことは。なるほどね。コミキューのダメージ痛くないんで、コミキュー落として、はい、来た、うん、はいはい、はいはい、これね、ひどいっすよね。ひどいね。なすすべなしよね。まあ、今のは、全体の攻撃で、はいはい、ランダムで、うん、友情コンボロック、アビロック、はい、攻撃力ダウン、速度ダウンの、そう、どれかの状態上になると、はい、もうアビロックじゃない、ファンのおじさんでもね、ただのおじさんが頑張るところも見たいけど、うん、確かに。あれ、鈍足で。壁ドンとか何も意味なくなるから、キラーなくなって。重力使うわ、これ。はい。あ、お願いします。もうこいつ別にもう、はい、ダメージソースなんないんで、使っていった方がいいですね。もう眠らせたら1ターンぐらい。あ、なんだ。あ、睡眠ならないとね、もうね、こんなもん。あ、やばいやばいやばい。これをね、あれしたかったのに、今、睡眠で。これ、あかんくないですか。大丈夫。本当に大丈夫か。あれ全体1万1000ぐらいだから、はい、あ、確かに、ダメージは。はい、ブレスいけ、ブレス強い、きたー。あ、でも大丈夫、ダメージは大丈夫、はい、負けはしない、はいはい、このね、状態上次第。あー、もう攻撃ダウンしたら最後。あ、オッケーオッケー。でここ大事なのが、そのホミキュー残しておいて上に配置をしてから突破しましょう。ほら、ホーミングね、素晴らしい。ブレース届きますか、ね、届かない。最後使っちゃった。上真ん中に配置したらここ素晴らしい。やばいね、これ配置したらカクカク。これでもワンパンしちゃっていいんじゃないですか。手順的なのはい、あいや、いいんじゃないですか。でもこれぴったりですね。不動をずらしたいですね。不動の威力もずらしたい。確かに不動がずれれば、うん、不動をずらします。はい、まあもう最後これ勝ち確なんで、勝ち確これね。
で、こう不動もね、あの弱点ちゃんとできれば、むっちゃ強い、強いんですよ。真ん中来い、真ん中。はい。ああ、いいんじゃないですか、まだ。うん、これね、不動の強さを見せるとき。はい。完全世界。全然違うアニメの話できたんですけど。完全世界って言ってんの？え、そうなの？そうだよ。あ、そうなの？そうだよ。三千世界になり響けとかうんちゃら言ってんの。そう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 。口に剣加えた人、ね。確か。スライドショット。まあ。はい。また落ちた。え、本当ですか？うん。何ですか？また見下ろした。何それ？すごい。何それ？マルチすごいね。マルチ偉大っすよ。これがマルチ。やんないか、でもわかんない。え4ドロしてんすか、じゃあ4ドロした。え、ずる、2倍じゃないですか。え、こっちね、じゃあ、ナナシケさん繋いだけばよかったな。はい、その喜びをね、やった皆様にお伝えしたか、集めてるから、はい、おおおガチャ引こう。ガチャ引いて終わります。ガチャ引けば、うん、あ、じゃあ引いて終わります。まあ、じゃあね、そうですね。とりあえずシャカはまあ、はい、まあ AGB2 体とか、はい、ADW2 体とかね、なるべくまあ両方に対応できるギミックで組んで、まあ、スタミナできれば、はい、できればね、両面持ちも1に耐えるとすごい楽な感じですね。で、まあカンカン基本できるんで、はい、カンカンしてもらって、でボス2ゲージなんでね、しっかり配置すれば、さっきみたいに。うん、最後とか連れてきている場合はもう最後のワンパンでいきます、はい。まあ、壁ドンがいる場合はそうそうそう、オス1でホーミング吸収を残しておいて、そうそうそう、うん、上に配置しておくといいですね。じゃあ最後、珍しく攻略でガチャ自分も引こう。せいせいのせやそんな欲しいのいないんだけど奇跡を見せとくよ、僕だから、ね、はい。でせめてコラボキャラで知れなかったはい、野下さん引きます？今引いてる。あ、引いて、今引いてる。繋げない。繋げないんだ。はい。ああ、キルケでした。キルケでした、ね。マジか。じゃ今回はね、はい、シャカの攻略動画ということだったんで、ぜひね、はい、まあコラボ期間がちょっとまあ、うん、15日かまでか、うん、なので、ね、はいはいはい、作る人はちょっとぜひ早めにちょっとスケジュール合わせて、そうですね、作ってみてはどうでしょう。はい。はい、ただほぼ毎日来ますから。確かに確かに、はい。スケジュール確認しておいてください。はい。でまだゴールデンウィーク中なんでね。はい。時間ある方が多いと思うので、はい、そうですね、ぜひね、作ってみてくださいと。で今回も、はい、港区ゲームズの、はい、RPG スタジオ2から、はい、ナシカノとシロが、はい、お送りしました。お越しいただきました。ありがとうございました。